どうも。エクズマイネメイズはそのなしてみち改めまして、おしがすぐしの男はサモンです。よろしくお願いします。毎日 YouTube にアニメリアクション動画を出しておりますので、もしよろしければ高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。さあ、今回見ていくの王様ランキング第8話、夢の生贄です。なんだろうか。はい、ということで、前回のおさらい第7話ですね。デスハーの弟デスパーね、なんかまあなかなか癖が強かったですよ。にまあ弟子入りをして、影とボッジが、まあね、家事をやったりとかね、まあすげえなんか変な料理を作ったりとかしながらで、まあ住み込みで修行をすることになりました。まあね、でそこでデスパーから、あなたにあった武器が絶対にあるから見つけなさいっていうことで、まあ武器を見つけました。それはまだ何かは分かってないです。まあ、でもなんかその何、腕の力っていうか、なんかそういうのを考えたら、なんだろうな、個人的には無知とかがあってんじゃないかなと思って、割と比較的軽く持てるし、なんかボッジのあの感じだと扱えそうかなとは思う。まあ実際何かは分かんないですけどね。まあ完全に予想です。原作とかも読んでないから分かんないけど。で、一方王国ではね、弟のダイダが復活の薬を無理やり飲まされてっていうのがありました。まさかの展開でしたね。なんか息子をまた犠牲にしてしまったみたいなことを言ってたんですけど、どの意味で捉えるのがいいんだろうかっていう、なんかそこら辺はね、ちょっと難しくてよく分かんなかったですけど、まあ多分今回を見たら分かるんだろうなということなんで、ね、もう早速見ていきたいと思います。もしこの動画が良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。そして、ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローもお待ちしております。よろしくお願いします。なんで冷えピタ張ってるかっていうと、ね、7度4分あんね、熱が。でもそんな大したことはねえかな。それでは、Amazon プライムで再生していきます。3、2、1、スタート。お父さんが出てたやつ。うん。子供から？今のお父さんじゃない？そしたら。でもともと子供を飲む、子供の血かなんか、子供を捧げること前提にみたいな感じだろう、あのあれは。でもあの悪魔みたいなやつ、お父さんが出ていったもんな。で、ダイダが飲んで、ダイダにお父さんのあれが入ってきたっつうことだから、あれか、だからそのね、ダイダの体っていうか、それをね、器としてお父さんがもう一回戻ってきたみたいに考えたら、わからなくもない。あれじゃん、なんかあれか、あのお父さんからさ、悪魔出てきた時にさ、こうやって、あの悪魔みたいなやつ、ボッジのこと指さしよったじゃん。そうか、でもボッジじゃねえもんな、犠牲になったのは。そうしたら、むずいね。やばい、前回の振り返りちょっとしようと思ったのに。
本編開始。第8話、夢の生贄。強。お、やっぱお父さんじゃん。巨人族か。でけえ。鏡のやつじゃない。わあ。え？子供が生まれたの。ぼっちがもう生まれたってことか。それで今ぐにゃぐにゃってなったの。なんでこれだけの会話で済むんだよ。返り血がすごい。ぼっちの力を与えることができる。どうした？現代か。お母さんじゃない。
だろうな。嫌なやつやな。ほくろが八つ咲きになる。わあ、めっちゃ頭いいなこいつら。え、やばない？大丈夫？え、いつからこんな強くなった？お父さんのあれなんだけどか。いやでも違うもんな、人格がお父さんのまんまだもん。え、ほくろなんも悪くなくない？やっとることが三国志。おう。よう気づいたな。
強い。なんで分かってんの？なんで分かってんの？ぼっちが。なんで、なんでぼっちが今1位になったの？どういうこと？何？ベビン。でけえな。死ぬだろ普通。それでもなお立ち上がる。ヘビ野郎。生きてた。なんでそこまで分かるんだ。なんでそこまで分かってんの。なんでお前もわかる？ほう。
すごっ、早っ。どうなったの？代々じゃない。そうなるよ。おお、これ本物か。やべえな、台だ。どこに？ここで終わんの？いや、なんかやばいだろう、これ。え、どうする？マジでさ、なんでさ、全部わかってんの、みんな。なーんか、なんだ、今回なんかやばいぞ。いっぱいいろんなことありすぎてんじゃん。何？うわー、なんかもう処理が大変だな、今回。でもあれか、その血のつながったものが飲むみたいなあれだろう。だからボッジが小さいのって、ボッジの分の能力を全部ボスが回収したから、ボスはあんだけ強くなったっていうのもあるし、でそのボスが死んで、その体のあれを飲んだからダイダが強くなったっつうのは分かるんだけど、ダイダの人格じゃないじゃん。ボスに変わったっつうのは何だ。でそれでほら、なんかもういろんなことがマジでいっぱいあんじゃん。でもベビンはまだ生きてんだね。ベビンは生きてた。で、ドーマスはまあなんか、まあでもあれか、ダイダに言われたからやっただけだけど、本当は やりたくなかったんだぜみたいな感じでしょ。で、ほくろと一緒についていくっつったし、で、なんでボッジもう1位になってんの。どういう、なんで、どういうこと。いろんなことがありすぎなんだよ、今回。ちょっとなんだよこれ、どうなってんのこれ。いや、まあでも、なんか、まあ、まあね、そうね、ちゃんとこう、今回あったことはね、きちんと覚えておいて、まあ、次回もね、できるだけ早めに見られるようにしたいなと思っておりますね。もしよろしければね、その皆さんの考えとかね、ネタバレは
ない方向でお願いしたいですけど、皆さんの現時点での考えをなんかよろしければコメントに書いていただいて。夢の生贄ってなんだ、そういうサブタイがなんかよくわかんない。あーでも違うか、あれか、血のつながったものをって言ってたから、それがっていうことかな。でもぼっちじゃないもんな。代打だと、あ、いや、まあ代打でも血はつながっちゃいるか。でも一番の理想は巨人族と巨人族の子だろう。むずいね。まあでも次回も見ていこうかなと思っております。もしこの動画が良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。ツイートもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。概要欄の方にもね、いろんなリンク貼っておりますので、そちらのチェックもよろしくお願いします。ということで、王様ランキング第8話、夢の生贄でした。ありがとうございました。だからね。